乗鞍高原へキャンプへ行きます。前回渋滞で到着が5時間も遅れてしまったので、今回は8時に出発です。残念ながら今回は台風14号が来ており、あいにくの雨でした。今回もまだ2ルームテントを建てるのが2回目なので、ちゃんと建てられるかどうか撮影しています。雨が降っていてレインコートでの作業です。すでにテンションは下がってます。
なんかほら。わかんない。これは無理。今回は大阪のインディアンのタレを作ります。隠し味は桃とバナナです。
上からの作業が。ドローンね、ドローン風。